幼少期はですね、僕はお小遣いっていうのが基本的になくて、で、働いた体感に対して、お小遣いをいただくっていうような、そんな制度が田中家ではありました。何かそのお役に立てることをやれば、お金がいただくっていう、この商売の原則かもしれないんですけど、それは小学校の時から養えたかもしれないですね。例えば、食器洗いをすると100円とか、皿洗いをすると50円とかっていうのがあったんですけど、量が大量にあると200円になったりとか、そんな形で、母親とのコミュニケーションもそれで結構、皿を洗いながら、母親の方が、皿を洗って、僕が皿を拭くっていうので、1時間ぐらいコミュニケーションもあったんで、それはそれでお金以外の対価もあったんじゃないかなと思うんですけど、私の、父親の兄ですね。兄は経営をしてました。金型、金属の金型のですね、工場を、僕の父親とですね、2人で共同経営してたようなところありましたね。2人でやってたので、そこまで短さはなかったかもしれないですけど、でも、もしかすると根付いてたのかもしれないですね。それはあったのかもしれませんね。寮と下宿で、高専という5年間、高校と短大の会、学校だったんですけど、勉強っていうよりは、アルバイトに明け暮れて、本当に10個近くぐらいアルバイトをその5年間でやってた、商売人かもしれないですね、から。社会人に向けて自分は一体何が向くのかなっていうのを、いろんな商売を経て、見抜きたいと思ってて、そうですね、やってたのはあります。いろんな仕事があって、自分には向かない仕事とか、楽しいなと思う仕事があったりとかしたんで、やっぱ経験に勝るものはないなというふうに思いました。最初ですね、工場でポテトチップスが流れてきて、それを包装で包むっていう工程の、包装工程の、一作業スタッフでやってました。で、その後、そうですね、7ヶ月やってみて、やっぱ二十歳の自分でその工場の中で仕事を終えていいのかなっていうものもあって、で、そんな中でこれから来るのは IT じゃないかと、いうふうに当時思ってて、IT 業界の扉をその後すぐにですね、ノックして、いくつかの会社を経て今に至るんですけど、あの時多分そのポテトチップスを見てそういうことを考えてるのは、もしかしたら僕だけだったかもしれないですね。それぞれですね、影響を受けた部分はあるんですけど、やはり営業最初初めてですね、大阪でやってた時は本当に、まず朝集まったら社訓を読んで、エンジンを組んで、市内の音が聞こえるとかっていうところは、かなり影響を受けたのはありますね。逆にですね、あまりにも人を精神的に追い込んだりとか、市内で威圧するとかっていうことになると、人って思考が停止するんだなっていうことを感じたので、そういう経営はやめようっていうふうには思いました。